いらっしゃいませ。どうしたんですか？眠り病ですか？知ってますよ。それがどうかされたんですか？どうしてその薬が欲しいんですか？どうして眠り病だと？ありません。私の店は万能じゃありませんから。消えちゃったの。お父さんが私の目の前で消えちゃったの。
やっぱりここに来たんですね。待ってたんです。きっとあなたはここに来るって思ってましたから。はい、でもこの木の葉は眠り病には効果がありませんよ。この町の言い伝えに確かにこの木が万病に効くという話はあります。でもそれは所詮言い伝えですから。岡野さんのようにこの神木の言い伝えを頼ってきた人何人かいるんです。でも言い伝えは言い伝えです。みんな徒労に終わりました。ええ、それでは日向さんの病気を治すことはできません。でも言い伝えは誤っていても、そこには誠も含まれています。万病に効くのは神木の葉じゃないんです。神木の根なんですよ。ここにその根を煎じたものが入っています。これをお茶に入れて飲ませれば効果があるはずです。どうしてあなたが私の店に来た時に教えなかったのかですか。根は木の生命線なんです。この木の根にそんな効果があると人々が知ったら、この木はきっと殺されてしまうから。それにこの木の根でもあらゆる病に効くというわけではないですから。眠り病についてもその進行を遅らせるだけです。もしその根でも日向さんの眠り病に効果がなくなったら、その時は私の店に来てください。さあ早く日向さんの元に行ってあげてください。私はもう少しこの場所に、それから帰りますから。
ねえ、まこと？お前にどうしても話しておかなくちゃならないことがあるんだ。お前は日向が好きかい？お前はもう気づいているんだろ？日向とお前は血がつながってはいないって。そうだよ、ひなたは私の娘で、まことの妹だよ。でも、ひなたもあんたがお兄ちゃんじゃないってことは気づいてる。ひなたは賢い子だよ。今はまだお前とひなたは兄弟でいられるけど、いつかはそうでいられなくなる時が来るかもしれない。頭で理解していることと感情は違うからね。ねえ、まこと。それでもひなたはあんたの妹だ。そうだろう？そう、その息だ。でも、もしそうでなくなっても、私はあんたを責めたりはしないよ。だってそれも、間違いなく、お前の素直な感情なんだから。お兄ちゃん、お兄ちゃん。お兄ちゃん、こんなところで寝てたら風邪ひいちゃうよ。お兄ちゃん。
ごめんなさい、お兄ちゃん。ねえ、まこと。それでも、ひなたはあんたの妹だ。そうだろ？ごめんね、お兄ちゃん。ねえ、お兄ちゃん。ひなた、情けないよね。一人じゃ何にもできないなんて。お兄ちゃんに迷惑ばかりかけて。これじゃ子供だよね。ひどいよ。なるかずですけど、まこちゃん？
ひなたちゃんの具合はどうなのかなって。それと、もう2週間も学園に来てないから。そっか。ねえ、まこちゃん。これからちょっとだけ会えないかな。ちゃんがとても大変な時だとは分かってるんだけど、ダメかな。ありがとう。公園で待ってるから。まこちゃん、そうだね。変わらないよ。橘君は相変わらず思考員さんに怒られてて、のぞみちゃんや若葉ちゃんは相変わらず仲良しで。うん、私も変わらないよ。相変わらず普通に暮らしてる。うん。思考員さんも、思考員さんのお父さんもお母さんも、とってもいい人たちだよ。うん。
ねえ、まこちゃん。まこちゃんは、まこちゃんは、ひなたちゃんがまこちゃんの妹じゃないって知ってるの？やっぱり知ってたんだね。私知ってたんだよ。でも内緒にしてたの。まこちゃんとひなたちゃんの仲を裂くようなこと私にはできなかったから。ひなたちゃんがまこちゃんの妹じゃないってこと、それを知ったのはお父さんからだったの。うん、子供の時に偶然聞いちゃったんだ。私の家でまこちゃんのお母さんと私のお父さんが、ひなたちゃんはまこちゃんの本当の妹じゃないんだって話をしてて。それを今日は伝えたかったの。でも、まこちゃんがもう知ってるなら、無駄足になっちゃったね。お話、終わっちゃったね。まこちゃん、もうひなたちゃんの元に戻ってあげて。きっとまこちゃんのことを待ってるから。まこちゃんはひなたちゃんのことが好きなんだよね。私ね、まこちゃんのことが好きなの。ずっと前からまこちゃんのことが大好きだったの。子供の時からずっと思い続けていたんだよ。あの時の約束覚えてる？結婚しよう。私、今でもあの気持ち変わらないよ。あんなの子供の時の約束で取るに足らないものなんだってことは私にだって分かってる。まこちゃんと再会してから私が一人で舞い上がってたのは分かってる。でも私にとっては初恋の人だったんだもの。大好きな人だったんだもの。そんなに簡単に忘れられないよ。時の約束の返事をここで聞かせてほしいの。どんな答えでも私受け入れるから。私がずるい女だってことは分かってる。ひなたちゃんが大変な時にこんなことをまこちゃんに聞いて。でも
こんな時だからこそまこちゃんに聞いておきたいの。それでいいんだよ。だって私、その言葉を聞かないとまこちゃんのことを吹っ切れないんだもん。ありがとう。でも私たちはずっと友達だよね。その友達からまこちゃんに一言です。好きな子は全力で守らないと逃げられちゃうんだから。